次は白衣です。お出口は左側です。ご乗車ありがとうございました。まもなく白衣です。お出口は左側2番乗り場に進みます。ドアを閉め開けておいてください。乗り換えのご案内をいたします。この先終点の金沢に立ち上がりとなります。特急能登高木4号金沢駅はまた同じ方で2番乗り場でお待ちください。なお特急能登高木4号は特急列車です。乗車券が別料金となります。特急券が必要となりますので、あらかじめご注意ください。お降りの際は車内にお忘れ物はなさいませんよう、お隣のお確かめの方でお降りください。まもなく白衣に着きます。